かダメなものはダメなんですよ。見学禁止。だから動いてくれるのが必要なんです。動いてくれ。動いてくれ。ここ禁止。すいません。こちらで見るのは禁止です。通路で立ち止まらないでください。通路で立ち止まらないでください。砂利の部分は観覧禁止です。すいません、砂利の部分は観覧禁止。こちらに立ち止まってる方、観覧は禁止です。
があるよ。